ありがとうございます。一緒に歌う曲っていうか、一緒に歌うよな。龍騎って言うんですけど、ハンダ龍騎って言うんですけど、龍騎が1番歌ってくれて、私が2番を歌いたいと思います。で、最後は多分一緒に歌うな、歌おうか。よし、最後は一緒に歌いたいと思います。ありがとうございます。龍騎頑張れ。今準備してますので少々お待ちください。心には太陽を、そして僕は君にとってそのポジションを。そんな悩み傲慢な思い込みをこじらせてたんだよ。ごめんね、笑ってやって、やけどしそうなほどのポジティブの冷たさと残酷さに気づいたんだ。きっと君に渡したいものはもっとひんやり熱いもの。綺麗事じゃないけど何にやりないもの。上辺よりも胸の奥を温めるもの。理想だけはあるけど心のとこ探してもまるで見つからないんだよ。伝えたい伝わらないその夜が今きつく縛りつけんだよ。臆病な僕のほのいと嫉妬そう。言葉はまるで雪の結晶、君にプレゼントしたっても夢中に現れるほどに形は崩れ落ちて溶けていって消えてしまうけど、なお僕が選ぶ言葉が向こうに隠された想い。そばに立ってて一斉に汗をかく僕なんて、どうしたって離れなくて君を見てしまうのだろう。手のひらが熱いほど心は冷たいんでしょう。冗談でもそんな残酷なこと言わないでよ。別に言えばいいけど全身性をかけてもちゃんと覆さしてよ。好きだい救われたいこの怒り優しく流していくんだよ。与えるよくそ暗い夜の貴重な放送。悲しさよりも優しさが欲しい。そしてそれは受け取れるのはイルミネーションみたいな。太くて出すじゃなくてただ一人重ねて重ねて見つけたいんだ。いつか最後
ってしまえば泣いて、記憶からここで落ち溶けていって消えてしまうのは、僕らの二人に吠えられて地獄のように、思い返した時、君に終わる時、君の胸を震わすもの、溢れさせてたい、愛してるよりも愛が届くまで、もう少しだけ待ってて。